思考実験シリーズ。今回は、ラッセルやウィトゲンシュタインと並び、20世紀の英米哲学の基礎を築いた、ジョージ・エドワード・ムーアのパラドックスを取り上げるよ。分析哲学の大御所だね。どんなパラドックスなの？それを知るために、ムーア先生に登場してもらおう。今日は雨が降っている。家の中にいるムーア先生がこう言った。今日は雨が降っているが、私はそれを信じていない。降ってるじゃん。なんで？これが、後にウィトゲンシュタインがムーアのパラドックスと名付けた、日常言語のパラドックスなんだ。このパラドックスは、P であるが、私は P であると信じていないという形をしている。ムーア自身は、このような一人称、現在時制の発言は、不条理であると言っている。例えば、この発言をしたとき、ムーア先生が窓一つない建物の中にいて、防音処理がされていたとする。それを知っていたチルノちゃんが、雨が降っているが、ムーア先生はそれを信じていない。と言った場合、そこに不条理さはないよね。普通だね。同様に、翌日ムーア先生が、昨日は雨が降っていたが、私はそれを信じていなかった。と発言するのも、不条理ではない。つまり、雨が降っていた時、先生は窓のない防音された部屋の中にいたかもしれないからね。このように、P であるが、私は P であると信じていないという発言は、一人称現在形で言われる場合のみ、不条理に感じられ、三人称や過去形で言われる場合には、自然なんだ。なるほど。自分が今言う場合だけ、変だね。ムーアのパラドックスとは、一人称現在形でなされる。雨が降っているが、私は雨が降っていると信じていない。のような発話である。そして、それは P であるが、私は P であると信じていないという形で一般化できる。ただこれは、論理学で扱われるような、P であり、同時に P でないという矛盾を主張するものではないという点に注意が必要なんだ。どういうこと？つまり、雨が降っているが、雨は降っていない。という文であれば、雨が降っているという命題を肯定しながら、同時に否定している。命題とは事実を表した文だから、正しい、間違っているという真偽値を持つ。だから、雨が降っていると雨が降っていないが同時に成り立つことはないから、これは論理学では矛盾とされるんだ。客観的な事実についての文だから、真偽値を持つんだね。雨が降っているという命題は、実際に雨が降っている場合に真で、雨が降っていない場合に偽になるんだ。一方、ムーアがこのパラドックスで扱っているのは、その本人が P が真であると信じているという形でなされる信念文と呼ばれるものなんだ。信念文は命題に似ているけど、必ずしも正しい、間違っているとは言えないから、真偽値を持たないのが特徴だね。個人の中での信念だから、現実世界と一致するとは限らないんだね。それでも、雨が降っているが、私は雨が降っていると信じていない。という文には、どこか不条理さがあるとムーアは考えているんだ。ムーア自身は、このパラドックスの不条理さを、信念文の含意の分析を通して説明している。通常、私たちが求める知識とは、正当化された真の信念であると言われている。正当化された真の信念。例えば、雨が降っているという信念を正当化するとは、実際に外に出て雨が降っていることを自分で調べることだったり、外にいる他人、さっきの例ならチルノちゃんに聞く、インターネットの気象情報を見るなどだね。つまり、単なる自分の思い込みではなく、それ以外の手段によって確かめられた信念が、知識と呼ばれるんだ。そして、ムーアは信念文とは、この正当化された真の信念を目指して表明されると考える。つまり、信念文は、私が雨が降っていると信じているか、知っていることの表明であると考えるんだ。もし、雨が降っているが、私はそれを信じていない。という文章が冗談であれば、そこに不条理はないけど、その文章が事実と何らかの意味で関係していると考えるから、私たちはそこに不条理を感じるんだ。その上で、ムーアのパラドックスとは、私が雨が降っていると信じていると雨が降っていないと信じているという信念文を、同時に持つことから来る、不条理であると分析しているよ。そして、このことは、雨が降っているという信念と、現実に雨が降っているということは、私という主体の内部では内容的に区別できないということも意味している。つまり、私の中では、雨が降っているという信念を持つことは、事実とイコールでもあるんだ。このことは、さっきの三人称から見たときに、チルノちゃんが、雨が降っているが、ムーア先生はそれを信じていない。といった文章には不条理は存在しない。ということを考えるとわかりやすいかもしれない。チルノちゃんが持つ雨が降っているという信念と、ムーア先生の持つ雨が降っていることを信じていない。という信念が両立するから、この発言には不条理がなかったんだ。なるほど、一人称の場合は、その中に雨が降っていると雨が降っていないという信念が、同時に成り立つことはないから、不条理なんだね。その上で、ムーアは、このパラドックスは、信念文が、正当化された真の信念の表明であるという含意を、
話者が見落とすことから生じていると結論付けるんだ。このことは聞き手の側から考えると、聞き手は、話し手が真なる信念を目指して、発話を開始することを期待していると考えることもできる。確かに、雨が降っている。と言いながら、その直後にしかし、私はそれを信じていない。という言葉が続くことは、聞き手側も予想していないもんね。そもそも、ムーアのパラドックスは、ムーアがこの信念分の願意という側面を説明する手段として、持ち出されている節があるんだよね。ムーアは信念分の願意を証明するのに配理法を使っている。配理法とは、否定したい命題を、あえて肯定したと仮定した場合、そこから導かれる推論が矛盾に陥ることから、仮定した命題が誤りであることを導く証明方法だよ。まず、1、私の、P である。しかし私は P ということを信じていないという主張を死んだと仮定する。2、すると、私にハピーという信念が帰属させられ、かつ、私にハピーという信念が帰属させられないことになる。なぜなら、通常は、私が P であるという場合、私にハピーという信念が帰属させられ、私が私ハピーということを信じていないという時は私にハピーという信念が帰属させられないからである。3、しかし、これは不条理である。なぜならば、私は P ということを信じていると同時に、P ということを信じていないことになるからである。そこから結論として、4、故に、1の仮定が誤っている、P である。しかし私は P ということを信じていないと私が主張することはできない。これはすなわち、私は P であるということによって、私は P ということを信じているということを含意しているという主張を正当化するものである。このように、ムーアのパラドックスは、信念分の含意の証明で、否定される過程として、登場してきた側面があるんだ。ムーアのパラドックスは、その後も色々な哲学者に影響を与えている。ウィトゲンシュタインは哲学探求、心理学の哲学などの著作でこのパラドックスを取り上げて、日常言語がどのような働きを持っているかの分析に活かしている。言語ゲームとかが出てくる時期だね。さらに、この後期ウィトゲンシュタインの影響を受けた日常言語学派のオースケンやサールなどの、言語行為論の哲学者たちもこのパラドックスについて研究している。その中で、いくつかの反論も登場してきたんだ。いくつか紹介すると、まず、ムーアの信念分の含意では、信念分を主張する人物として、理想的な推論者が想定されているという点だね。理想的な推論者とは、信念を正当化する際、自分がすべきことを推論し、すべきこと以上の推論をしない人である。つまり、雨が降っているということを知るために外に出たり、誰かに質問をすることはあっても、コイン占いをしてみたりなどはしないということだね。ただ実際には、信念の形成に、宗教や占いが影響する場合もあるから、このムーア派の考え方は間違っているのではないかという反論だね。確かに、信念分は確かめられた真の信念を目指すというのはちょっと理想主義的な感じはするよね。そして、ムーアの信念分の理解では、誰かが P を完全に信じるということは、その誰かの視点から見て、それが真実であるということであると考えられる。つまり、信じるということは、その人にとって真実と一致するということだけど、果たしてそう言えるのかという反論がある。こういう立場に立つ人々は、そもそもムーアのパラドックスは成立していないと考える。つまり、P であるが、私は P であると信じていないは成立する。不条理ではないと考える。その際、根拠になるのが、私たちが何かを心の中で考える時の態度、命題的態度の様態の違いなんだ。命題的態度とは、私たちの心が世界に対して取る関係を意味する。命題的態度には、P であると信じる信念の他にも、P であってほしいと願う。期待や願望、P であるべきだ、という理想など、様々なモード、様態がある。このことから、実は P であると信じていないという発言は実は信念ではない。期待願望、理想が含意されている場合があるという反論が行われるんだ。そもそも不条理ではないという反論もあるんだね。いくつか例を出すと、例えば世の中には悪い人がいるが、私はそれを信じていない。という発言は、悪い人がいるのは事実だが、私は世の中には悪い人はいないと信じているという、自分の理想の表明として考えられる。この場合、そこに不条理はない。さらに、盗みは悪いことだが、私はそれを信じていない。という場合は、一般的には盗みは悪いことだが、盗みは悪いことではないという自分の理想の表明として解釈できる。それは理想なの？悪いことでは？あくまでもその人の理想だからね。もちろん、これを人前で言うことはためらわれるだろうし、この言葉を聞いた人は、ムーアのパラドックスとは別種の不条理さを感じるだろうね。次に、私は不治の病だが、私はそれを信じていない。という発言。この言葉は、自分が不治の病でないという信念ではなく、長く、健康に生きたいという、期待願望の表明として捉えることができる。そして、我が家は、我が家ではない。という発言は、
話し手の我が家に安らぎが欲しいという期待願望の表明として捉えることができる。なんだか、ドラマとかで聞きそうなセリフだね。確かに、こういうのは信念の表明というよりは、期待願望を裏に秘めているよね。もちろん、ムーアのパラドックスには、どう見ても客観的事実の信念に関するものも、含まれているから、この反論が全ての場合に当てはまるわけではないけど、信じているという言葉の多義性に基づく違いは、英語でも日本語でもありそうだよね。ムーアのパラドックスは、私たちが事実について、心の中でどのような信念を持つのかについて、信念分、命題的態度の分析など、20世紀の哲学に大きな影響を与え、その中ではじめて発展してきた議論も多かったと言える。最後に、今回取り上げたジョージ・エドワード・ムーアについて、紹介しておこう。ムーアは、1873年11月4日ロンドン生まれのイギリスの哲学者で、ケンブリッジ大学の哲学教授を務めた。ラッセル、ウィトゲンシュタイン、フレイゲラと共に今日の英語圏の哲学界で主流を占める、分析哲学の礎を築いた哲学者の一人でもある。倫理学におけるメタ倫理学の祖としても有名で、主な著作倫理学原理の中で、自然主義的語流を指摘したことでも有名だね。自然主義的語流とは、例えば酔いを、生物の進化と同一視することはできないという議論だね。ムーアの倫理学についても、またの機会に動画で解説できればと思っています。楽しみにしているよ。今回も、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。この動画へのご意見や、今後扱ってほしい話題なども、ぜひコメントお願いします。このチャンネルでは、今後も思考実験や、哲学や心理学、学習関連の動画を上げていく予定です。高評価チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それでは、皆さん、お元気で。またねー。